プロスペース。はい、プロスペースのお時間がやってまいりました、ね、こちらまず今日の企画よりもまず見てください。こちらをね、ネットスタジアムでね、TS 契約書をねゲットして、今までね小笠原さんは持ってたので契約書でなんと藤井さんが被るっていうね、この小笠原さんと藤井さん持ってたのに契約書で藤井さん被ると、いやどうしても松井課長さんか長川と藤浪欲しいということでね、里崎これ見てください。ネットスタジアムランキング43,427位と、あのイベントやりました。めちゃくちゃ選択契約書まで行こうかと思ったんですけど、さすがに無理だったし、最後1日だけでめっちゃ頑張って行ってきて、この3選手もうガッツさんと藤井さんはいらないと、さあ誰やと、カモンと頑張ったぞ俺はと、最後4時間ぐらいずっとやってたんだぞと、で来たのがなんとガッツさんと、おいおいだけんじゃねえよっていう、ガッツさんと藤井さんの2体持ちって、どうしても納得できないと、納得できないということで、こちら見てください。もう勢いに乗ってゴールド契約書、もう10枚やっちゃうということで、もう勢いにムカついてね、勢いに乗ってやったらよ、なんとこれ出るの楽に、ゴールドさんホームランで逆転サヨナラのチャンス。でここでは引きを出しちゃう、で出してゴールド契約書誰取るのというところでね、まあ、未来のためにもっといきましょうと、もっと頑張ってくれと、ね、いう思いでですね、なってもう10連ゴールデンウィーク10連福袋やろうと思ったんですよ。やろうと思ったらなんと TS 狙い撃ちスカウト来た。もうこれやこれで松井小僧さんを狙おう。去年も、高橋由伸さん掛布さんを狙いに行って、なんと30連で両方ともゲットしたっていう過去の実績があるんで、今日はですねどうしても欲しいと、松井和夫さんを取りに行こうっていうね、ザッキーチームにスカウトしようということで、こちらやっていきたいと思います。まあね、いつ出るか分かんないけども、出たら終わりです。松井和夫さんチャレンジ S が出たら自チーム 30% です。3割出せば、ね、結構打つということで、こちらねやっていきましょう。あとはね、まあ、ガッツさんを極みにもしたいから、ガッツさんと松井和夫さんの A はねもう S 同様として喜んでいきたいと思います。もしくはもう藤井さんの A を5枚欲しいっていうぐらいいきましょうね。松井和夫さんを取りに行くぞ、レッツゴー。1回目、お1回目から S 確定、まさかのまさかのフラッシュ、絶好調からのまさかの一発目で動画が終わっちゃうよ的な、カモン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 、一発目でドキドキするドキドキする、きた、2倍引きしたけど外したわ。まあ行きましょう、気取り直して、これ長い道のりになりそうやな。さあ2週連続では来ないよね。いやーもう超びっくり動画かと思ったよ、シャコ気にしちゃったじゃん。これはもういいか、マジでショックしたよ。松井和夫さんもいいんじゃないか。しかも今日の松井和夫さんもいいんじゃないか。今日の松井和夫さんも松井和夫さんいっぱい来るなお前。3回目。一番最初いけなかったからちょっときついな、あれ嫌な流れのパターンなんじゃないの。
いや嫌な予感する飛びません飛びません。じゃあもう A のガッツさんこれ飛びもしない通り島内和夫さん月からの来い。あとこれ笑って。いや出だしがすごかった時においいよこれだ西さん。おい、OK、松井和夫さん、いいよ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 、いい流れよ、いい流れよ、いい流れよ、レッツゴー。今度レッツゴー、レッツゴー調子こもくんな。ふー、どうなのよこれ、どうなのよ、どうなのよ。飛ぶな、飛ぶな。わっ いきなり来たやったぜやったぜやったぜということでやったぜ4だよね忘れちゃった5か4ゲットしかもノーモーションカルドノーモーションカルドマッチできるえついてるしかも A も取れたし俺楽天の松井和夫さんも持ってたからキューこれお前動画の尺がやばいねということはね S ランク契約書をしようということでねあの尺がやばいということでねこれを聞きましょうねドリームキャラバン10周年達成 S ランク契約書、ね、坂本勇人1人でやるレッツゴー絶対当たるか絶対当たるのは見てて安心だよね。さあ誰ですか誰ですか岡本でも岡本坂本来い高浜ね頑張れビッグボスビッグボス候補なんかもうあのこれも言っとくかねもったいないもったいないかまだ待っとこうかね、いろいろ出るかもしれないからね。さあということでね今はもうあのプロスピフェスタにね出ていっぱい集めながらね人を育成してますけどねいやー早く終わってよかったですねということで皆さんさよなら良いゴールデンウィークやったぜ